テキーラは特定のアガベから作られる。テキーラはブルー、アガベと呼ばれる特定の種類のサボテン科植物から作られます。メキシコのハリスコ州を中心とする限られた地域でしか栽培されておらず、そのためテキーラの生産量は限られています。テキーラの原産地呼称は厳密に管理されており、認定地域以外で作られたものはテキーラと呼ぶことができません。